パワームーブが僕は好きで、ずっと、まあ、スタイルもそんなにやらなくて、ずっとパワームーブをそれまで練習してきたんですけど、そこでなんか優勝して、なんだろう、ちょっと確信に変わったというか、これでも、あ、勝てるし、すごいと思われるんだなって思って、なんだろう、まあ優勝して、それが変わって、さらに力を得られるような、自信にはやっぱりなりました、優勝してから。はい、まあ若手優勝したことない人だって、まあでも結構いるもんなんですよね。まあ上手い人でもやっぱ優勝したことない人もいるし、そうでもやっぱ挑戦しなきゃ始まらないんで、とりあえず自信を持って、もうあまりこの限定場とかそんなないから、ここはチャンスだと思って、絶対に優勝を目指して頑張ってみてください。